はい、おはようございます。ラスカルでございます。ということで本日はチャレンジメニュー会ということでありがとうございます。大食い好きな方はね、このチャレンジメニュー会大好きだと思います。僕の動画はですね、自分で言うのもあれですが、チャレンジと言いつつチャレンジをしないチャレンジ詐欺会が稀にありますけれども、本日はねちょっとガチで食べようかなと思っております。というのも本日訪れているのが僕の後ろに見えております味噌の丸翔さんというお店でして、こちらのお店は味噌を主軸としたラーメン屋さんなんですけれども、以前ね僕の動画でも川島本店という、今日来ているこの下妻の支店ではなくて本店さんの方でガチチャレンジを1回行ったんですけれども、今日はですねこちらの下妻店さんでつけ麺のチャレンジやっていこうかなと思います。で今回のねチャレンジメニューなんですけれども、つけ汁合わせて約総重量4キロちょっとということで、正式にあるチャレンジメニューではないんですけれども、自分でねタイムを計測しながらガチのスピードで食べていこうかなと思ってます。でもちろんですね、今日初めて訪れているこちらの下妻店さんですので、チャレンジメニューを全力でね味わうというよりも挑むだけではなく、その後ですねこちらお店で提供しております並盛りも、ちょっとずつね食べていこうかなと思います。しっかりと食事を楽しみつつ大食いできる、そんな会にしていきたいと思いますので、早速ねお店入って食べていこうと思います。よいしょ、ということで、ただいまですねこちら味噌の丸翔下妻店さんの店内に入っていまして、すでにですね僕の目の前に本日いただくつけ麺が完成しております。今回ですねこの巨大な麺皿とつけ汁もですね4種類いただきました。食べ出してしまうとですね説明ができないので、あらかじめ説明させていただきますと、こちらが味噌で、辛味噌、魚介味噌の担々味噌と、味噌4種揃ったつけ汁にこのどでかいつけ麺と、いやーめちゃくちゃうまそうなんでね、早速こちら出来立ていただこうと思いますが、本日はですねセルフチャレンジということで4キロあるんですけれども、制限時間20分に設定していこうかなと思います。来た瞬間からものすごいいい匂いしてますんで、本当は味わいたいんですけれども、チャレンジといった手前ね頑張って食べていこうと思います。そしたら本日制限時間20分3、2、1スタートと、はい、よし、いただきます。まあひとまずよいしょ、通常の味噌かな、すごいなこれ、よいしょ、うわ、うう絡むな、味噌の香りいいな、チューすよ、でっか、これよ、分厚、うん、てか柔らかいな、ただそろそろ辛味噌いきましょう。よっ。
麺もうまいけど米と合わせたら最高だろうなこれ。味噌って食べたことないな。うわ、めちゃくちゃ魚介だな。うまっ。サバかな、煮干しも入ってんだろうけど、光り物っぽい旨味強っ。うん、麺なくなっちゃう。最後タンタンいきますか。うわ濃いな、すごっ。なるほど。辛味噌とは全然違いますね。あのごまがふんだんに使ってるので、ちょっとほんのり甘みがあって、辛味はねラー油程度です。うまっ。
辛み方が尋常じゃねえや。ですからもう麺なくなりますので、これラストはねベースのこの味噌の漬け汁で締めちゃいましょう。ということで、ただいまですね、こちら麺はすべて完食なので残り具材のみですね。本日これでね、チャレンジ最後です。ごちそうさまでした。はい、ということでただいまですね、本日このいただいた特製のね4種つけ麺デカ盛りチャレンジですね、残りタイマーの方が6分49秒ということで、記録的には13分11秒かな。もちろんね今回チャレンジということでしっかりと急いだんですけれども、やっぱり各種美味しいから最後まで楽しめました。この後ですね、このラーメンで、そしてライスや一品物をセットにしたメニューをちょっとねゆっくりと味わいたいと思います。はい、ということでですね、先ほどデカ盛りのつけ麺をいただいた後にですね、ゆっくりとこのレギュラーメニューをいただいていこうと思います。2巡目にいただきましたのがですね、濃厚無双味噌ラーメンということで、チャーシューも2種類のってもうめちゃくちゃうまそうなんですけれども、ライス、唐揚げ、餃子と最高のセットをいただいておりますので、早速ね、こちらの出来たてもいただきます。自分でね、チャレンジにしてるのであれなんですけど、やっとね、この美味しい味噌ラーメンゆっくり食べれるということで、ちょっとスープかな。あー、うまい、うまいな。このラーメンのね特徴としては、普通のラーメンのようにこのタレ入れてからスープを入れる完成ってわけではなくて、しっかりとスープとお野菜一緒にこの鍋でね炒めてますんで、このスープ自体にも野菜のこの味っていうのが詰まってるんですよ。で、先ほどはね、大きい角煮のチャーシュー乗ったんですけど、今回はこの低温チャーシューと釜焼きチャーシューの2種類ということで、先ほどのメニューやチャーシューに関しては川島本店の方で提供しているメニューなんですけれども、この釜焼きや低温チャーシューの方はね、この下妻店限定みたいでして、これはうめえべな。うまっ、やわらか、うん、釜焼きもうまいな。この辺りで麺いっちゃいますか。これまたこのちょっとつけ麺とは違ったもちもち太麺よ。
最高最高だ。これ一品もいけますか。まずね、これ唐揚げですよ。あ、うまっ。餃子もいきましょう。おお、ニンニクくるな、うまっ。めっちゃガツンとガツンとしてんな、このニンニクの味。これ米進みますね。ちょっと味変でいただいた味噌かな、これいただきまして、ビール飲みてこれお酒にぴったりですね。うまっ。味噌がうめえやめちゃくちゃうまいです。そしてただいまですね、これラーメンをほとんど食べ終わりまして、残りこの一品物とライスですね。幸せだな。そしたら本日のね、最後の具材、味玉で締めさせていただきます。ごちそうさまでした。ということで本日はですね、こちら味噌のマルショー下妻店さんで特別にね、デカ盛りをチャレンジ形式でいただいた後に、通常提供してありますこの味噌ラーメンであったりとか、ライス、餃子、唐揚げと単品もいただいてきました。もともとですね、本店さんの方でもラーメンのチャレンジメニューをいただいたりですとか、大きいのだけだったかな今までは。でも今回はですね、チャレンジ終わった後にこんな感じで通常提供しているメニューもいただきまして、改めてですね、ここの味噌はうまいなと思いました。味噌ラーメンといえどもいろんな系統あるかと思いますけれども、一口食べて関東の人であれば、あーこれが味噌ラーメンだよなと、もうパッと思いつく、そんな美味しい味噌ラーメンですので、ぜひ気になった方はこちらマルショーさん本店でも下妻店でも美味しいラーメン食べてみてください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画だと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価、またですね、最近ではサブチャンネルでも活動を始めております。こちらは合わせて概要欄からチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。